はい、皆さんこんにちは。榊篤でございます。この動画、ネタの供給元のですね、二大供給元は中国と韓国です。の、まあ、最近の中国はですね、経済がいかにダメになってるかという話ですね。で、韓国はね、こうなんか変なことしてくれるんですよ。いつも申し上げている通りですね、真面目にコントをやってくれる国なんでですね、なんかおかしなことをやってくれると、うわまたやってはるってネタにしてですね、まあ笑えるわけですけども、最近少ないですね。最近少ないですよ。まあまあまあ、そのうち必ずやってくれるはずでして、そのうち必ずやってくれるだろうという確信はなぜあるかというとですね、彼らは全く成長してないっていうか、変わっていないからなんですね。もうこれは何年も前から、何年もでも、もうそれはですね、世界史の中に登場して以来、彼らのですね、彼らのこう行いというのはですね、結構笑いますよ。真面目に笑います。はい、まあそのね、なんでその彼らはですね、いつもその真面目なコントをやるかというとですね、彼らはですね、非常にこの狭い価値観の中に生きているわけですね。もう彼らの狭い価値観を形成している一つがですね、朱子学と言われるものなんです。朱子、こう朱子、朱印状の朱ですね、開ける、開けっていう字ですね。未来の身にこうピュッとこうつけた、未来の身ちゃうんか、失う、失う、夫にちゃうわ、朱子でしょ、朱子学でしょ自分で漢字分からないです、そう、身ですね、未来の身にちょんとつけたやつね、朱子、子は子供の子ですね。朱子という人がですね、宋の時代かな、宋の時代ありますが、日本で言えばですね、平安時代あたりにですね、朱子という方がいて、その人が打ち立てた学問なんですけども、その学問をですね、古来、古馬王朝とですね、高麗かな、高麗王朝と李氏朝鮮王朝ですね、李氏朝鮮はですね、500年続いたかな、日本のもう室町ぐらいからですね、そうですけども、その高麗の後期とですね、李氏でですね、正式採用されたんですね。で、この朱子学という価値観でですね、何事も全てをですね、決めていくわけです。で、なんでそれをで決めたかっていうと、時のですね、中国がの王朝は確か明やったかな、李朝が始まった時に、その明王朝が朱子学をやってたんでですね、明王朝のこう政治のやり方が朱子学だったんで、じゃあうちもそれに行ってて、染まってしまったんですね。で、染まってしまってですね、明王朝が清という満州族のですね、王朝に変わったんですけどもですね、まあそれを続けたわけであって、清王朝もいつの間にかですね、朱子学っぽくなってきたわけですね。いや、清王朝もね、朱子学っぽくなってきて、まあ韓国ほど、いや朝鮮ほどきつくはなかったんですけどね、中国の朱子学というのは。でも、もう朝鮮半島の朱子学はもうガッチガチ型だったんですよ。で、その朱子学って何かというとですね、正しいものと正しいないものを瞬別するわけですよ。で、何が正しいかをですね、とことん追求しようというですね、そういうこうあれでして、その正しいことというのはですね、その何て言いますか、自然科学的に正しいことちゃうんですよ。考え方、価値観の正しいものですね、簡単に言えば、今風に言えば、だからごく文系でしょう。ごく文系でですね、しかもその朝鮮半島の人々ってほぼ刑事化の世界に生きてるんですね。要は観念論の世界というよりも、物の見える、ちゃんと見え、物が見えて形があるものの世界で、こう正しいか正しくないかをこう決めていくというのがですね、彼ら形状どうも弱いですねだから朝鮮半島に哲学者とほとんどいない。僕は少なくとも知らない。必ず具体的な世の中にあるもの、見えるものの世界が形事化っていうんですけど、もうそこの世界だけでいいわけですよとなるとどうなるかというとですね、彼らにとって、彼らというか人間社会にとって一番よく見え、はっきりと分かってですね、その何というかこう影響力になるのは他の人間でしょう。だから、あいつの考えは正しいのか正しくないのかっていうのがこう重要なわけですよもう分かるでしょ。もうだから正しくないって、こっち正しいだけなんていう考えなんて、もうそんな何が正しいか分からへんやん、そんなはっきり言って。まあ今はそうでしょ、今は僕らそう思うんですけど、昔はね、何が正しいかっていうのを追求したわけです。だから A グループと B グループの関係があってですね、その A グループは自分たちが正しいって思ってるわけです。で、 B グループの考えはあいつらおかしいって。あいつらだから、まあ、悪であると。だから正と悪、正義と悪が対決するわけですね。で、相手は徹底的にこうぶっ潰すという、そういうことをですね、ずーっとやってきた人たちなんですね。
で、これね、話がずいぶん長くなりましたけど、ワウコリアにですね、7月4日、今日ですね、15時57分と言いますから、今から2時間ちょい前、ユン大統領が正しい歴史観強調と、力で繁栄守ると北朝鮮牽制という、ただけでもですね、連合ニュースからのはですね、ユン・ソンニョル大統領は4日、ソウル近郊のイルチョン市内で開かれた保守系団体、韓国自由総連盟の創立70周年記念大会で祝辞を述べ、社会の対立が未来を脅かしているとし、で正しい歴史観、責任ある国家観、確固たる安全保障観を確立することは何よりも重要だと強調したと。正しいということをですね、正しい歴史観という言葉はですね、大統領の口から出てくるわけですですね。歴史観というのはですね、こういくつもあるものであってですね、正しいものとか間違ってるものとかっていう、そういう発想で分けられるものではないと私は思うんですけども、韓国には韓国の歴史観があるでしょう。まあそれはそうでしょう。自分たちはこう見たいんだと。で、に対してですね、日本にはいくつもの歴史観があってですね、まあ別にいろんなものがあってあるわけでしてですね、基本はですね、事実に基づいたものからこう考えていくということが日本人なんですけども、韓国というのはこう事実に基づいたことよりも正しくあるべき、こうあるべきというこう歴史があるわけですね。だからそれに合わせてですね、歴史を見ていくわけです。今あれですね、大阪の検察が問題になってますよね。不動産屋のですね、社長を貶めた事件でですね、検察の描いたストーリーにはめていったわけですね。で、結局それのストーリーが間違っていたんで、無罪になってえらい目に遭ってますけどね、検察が。あれとよく似てまして、自分たちが正しいと思う歴史家に歴史をはめていくんですよ。不思議な話でしょ。だから彼らには彼らの正しい歴史観ってあるんですけど、それ日本人から見ると、あ、それちょっと変なんちゃうのと。そこちょっと事実ちゃうんちゃうのとかって、事実をちょっと歪めてませんみたいなですね、これいっぱいあるんですよ。いっぱいあるんだけども、彼はそれでですね、おかしなことをやってるという認識は全くないんですよ。自分たちは正しいことをしてると思ってるわけね。また彼らの中でいろいろ議論あるんですよ。これ彼らの正しいの中にはこっちはあってこっちはあって、まあ、勝手にやってくれたらいいんですけどね。でもその正しいというものが世の中に存在して、正しくあるべきだという発想、これ朱子学そのものなんですけども、そこから全く脱却できてへんやん君らはということですね。日本は最近正義とか正しいとかっていうと、なんかちょっとこう重がゆい感じがして、居心地悪いでしょ。でもね、昭和の頃にはね、正義の見方は存在したんですよ。仮面ライダーとかウルトラマンとかですね。もうでも今のですね、仮面ライダーもですね、ウルトラなんていうのもあるのかもしれませんけども、正義の味方とかで言わなくなりましたね。こうちょっとなんていうか、こう小っ恥ずかしい感じがしてですね、こう何が正義かというものはですね、それはその人にとっての正義があるわけだって、あれその国家にとっての正義があるわけだってですね、多少その幅があってもええやんというふうに大体の日本人はそういう考えを受け入れられるようになりました。これをですね、英語的な言葉で言うとダイバーシティと言いまして、日本語に訳すと多様性と言いますけど、多様性の中にこうあるわけであって、我々は最近の我々ってね、いやあいつはあいつの考えでという、そういうふうになってきてますよね。僕の子供の頃はまだもう少しですね、こう正しいものを世の中の多くの人が求めていたような気がするんですけど、韓国社会はまだですね、日本のですね、僕の子供の頃よりもさらに前のですね、まだ朱子学にどっぷり使っていたですね、李氏朝鮮のあの時のですね、国民の感覚からですね、一歩も前進していないんちゃうかなと。だって大統領が正しい歴史観とか言ってですね、普通日本でそんなこと、日本の総理大臣が正しい歴史観とか言ったら、あいつはアホちゃうかという、袋叩きになって、やっぱりあいつはアホなんかアホでないんかという、そういう議論になるでしょう。そうなりますよ、多分。その、あるレベル以上の、知識人の上、社会で、もしかして岸田アホやったの、やっぱりアホやったん、あんなこと言うとんでみたいになるわけですよ。ところが韓国ではならない。正しい歴史観、あ、そうね、スルーされている。この違いがですね、実にですね、日韓のですね、いろんなこう認識の差になって現れてくるんですけどね。まあまあそれはですね、詳しいというか、一つ一つのケーススタディはですね、またそれなりに語っていきたいと思うんですけども、彼らの大統領はですね、正しい歴史観と演説してもですね、なんら、なんて言いますか、誰も違和感を唱えないと。それがお隣さんという国なんです。はい、古代のままですね。
ということでですね、このワウコリアの読みかけました名人、1行目、2行目までしか読んでませんけども、これが彼らですということで、このアドレスを貼っておきましょう。はい、皆さんどうもありがとうございます。